どうも、ヌヌです。戦国バサラ4スメラギ、黒田官兵衛ですね。第4戦目ドラマルート行ってみたいと思います。ドラマルート突入。ここまで来ればさすがの幽霊さんも。官兵衛さん、あれ、ん？あれってどれ？出た！あ、こら待て！お前さんたち、小生は早く走れないんだぞ！おい！なんだこの檻？はい、捕まえましたよ、と。何がどうなったんだ？それに、お前さんは！あの声、あの姿、まさか小生のところを出て行った後藤の又兵衛か？さてね、どうですかね。やっぱり又兵衛、またべえじゃないか。あら、さあ、気安く名前呼ばないでくれます？あんたの部下、殺しちゃうよ。ほら、何勝手にやられてんの、君。ねえ、よし、買い物。またべえ、こいつは一体何の冗談だ？冗談か。冗談だといいけどね。わかってるぞ、又兵衛。お前さん、小生に会いに来てくれたんだろ？あ？まったく、素直じゃないところは全然変わってないな。おいおいおい、何分かった気になってんだ。もうバラす、絶対バラす。あいつの目障りだな。バラしたいな。バラしたい。いやはや、お前さんが黒田軍に戻ってきてくれるとは、調整ついてる。誰が戻るか、ブラーグ。ついてんのはみっともねえ手稼ぎだろうが。っていうかさ、手稼ぎいつまでつけてんだ。鍵まだ取り返してないの？ねえ、取り返す？なお、お前さん、ひょっとして痛い鍵のありかを知っているのか？はあ？何言ってんの、お前。その風つけたの大谷さんだろ。くそ、勇武の仕業だったの、あの野郎。え、嘘、気づいてなかったの？本気で？うわ、そうか、分かったぞ。お前さん、鍵のことを教えに来てくれたんだな。そうなんだな。おい、また勝手に。俺様はな、お前をからかいに来ただけ。おお、小生は感動した。やっぱりお前さんは今でも頼れる副官だ。全部お前はさ、
で、最終戦ですね、こちら進みたいと思います。鍵外してもらえるんですかね。嘘だろう。この俺様がお前に。嘘だ。悪いがマタベ、お前さんには負けられんよ。小生には親分としての意地があるからな。さあバラせよ。さっさとバラせ。あいにく小生はお前さんと違ってな、自分の部下を痛めつける趣味はないんだよ。はあ、何格好つけてんのお前。いいからいいから、とにかく萩の在りかを教えてくれてありがとうよ。なんだってんだよお前は。よさてと、せっかく教えてもらったんだ、目にもの見せてやるとするか。待ってろよ行部。そう、というわけで最終戦、もうネタは割れてんだよ。行ってみますか。今すぐごめんなさいして鍵をよこしやがれ。やれ、せわしい土地こそ面倒が舞い降りてきやる。黒田勘兵衛か。勘兵衛ですよ。勘兵衛は攻撃の発動が遅いんで、その辺やりづらいですね。急げ、門を閉じろ。こいつであの門をこじ開けてやりましょうぞ。守って門を突き破れ。鍵、やつの手枷か。そんなもの外してやる道理も必要性もない。そうよな。しかしそれでは納得せぬという顔よ。当たり前だバカ野郎。三成よ、この鍵を預かっておいてはくれるか。強気の刹那、滅び落としてもつまらん。わかった。だが言っておく、あれごときを相手に傷の一つとて負うな。あれは紛れもなく小生の鍵。いつなりに渡しやがって。畜生。まあ焦っても仕方ねえし、のんびり行こうや。岩の壁よりはやわな仕事だってことよ。あんたがやられちまうとな。なんつうかきついね。結構余裕って感じか、あんた。ま、借りは統一できっちり返す。幾ばくかの疲労は与えた。さあ、ここまで。やばい。あの技も身のこなしも俺には到底真似できないな。これくらい月を使わなくったってできるんだよ。中央不足に敵の増援あり。まだです。左上を追い、配備完了。生き残れた。勘兵衛様の教えを胸に、いざ整列突撃。おっしゃ、お
たちの命は三成様のもんだ。無駄に張って散らすのはなしだぜ。はい。強いて言えばな、曇天はすかぬ、星の瞬きも見えぬゆえ。あんたが張った命無駄にはしねえよ。勘とまだが揃えばもっと。いや、それはそれで不穏だな。わが一刻の猶予もない。急ぎ魔杖髄を無力化せねば。騒がしきには引き取り願おう。掴んだ未来もかけなきゃ離れていっちまう。さあ一発勝負だ。島左近入ります。あんたは豊臣にとってでっかい障害になる気がするんだ。悪いけどここでスカンピンになってもらうよ。残念、長生はとっくの昔におけらなんだよ。ギョンタン、俺が先に出るよ。おお、風刺まで出張る大一番とも思えぬよ。まあよかろう、思いのままに生じれ生じれ。三成様も行部さんも黒田も甘く見すぎだ。見た目ほどバカじゃないっしょ。まあ、多分。おいおい、そんなに褒めるなよ。なあ、お前さんも見ての通り、かつての仲間でも容赦なし。強王に染まるなんざ正直おすすめできんね。そりゃあんたが先に裏切ったからだろ。文句の一つも言えた義理だねっつーの。まったく、お前さんだけだよ。調整を評価しようなんて物好きは。マッチってさ、月も見ずにひたすら張り続けるやつが一番怖いんだよね。さて、速やかに仕留めて戻れ。バカが映る。つうことで、こっからマジで張らせてもらうよ。バカな調整は手加減ってのが苦手でね。こっちは鼻から全力なんだよ。ほら、俺の読み当たるっしょ。まあよかろう、我が引き受けてやるまでよ。気のせいかな、最近の大谷様少し苛立ってるような。よし、右上水設問門なんざ砕いた方が早いかもな。岩盤みたいにさ。サイナーだ。今日の勘兵衛さんは一味違う。あ、いつもと同じか。中上水到達。さは目が睨んでおりまする。進め。まさかあんたら勘兵衛さんよりついてねえのか。もっと自信を持て、お前さんたち勝ってるんだぞ。なんだ、ヨブ、殺せ、殺しやがれ。これはまた珍しきものが釣れた、釣れた。うわあ、アイスマン、浜が滑った。ヨブ、よくも小生を閉じ込めてくれたな。我もせつせつ食いるばかりよ。よもや掘り進もうとは夢にも思わないんだ。え、地下通路のことバレてたのか。そうそうそうよ、
武士の下のな、あの後藤とかいうやからだがな。ああ、渡米がどうした。あやつも一くねり二くねりある厄介者だが、武士よりは使えよう。そう思い泳がせていたのだがな。ま、武士に敗れるようでは処置なしよな。小生への情けには、まあ今さら何も言うまい。だが小生の部下までけなされちゃかなわんねえ。よし、仕置きはここまでよ。これはすまぬ三成、とんだ子さんであった。キャツの処遇を任された我の失態よ。言うな恐怖、この地獄行かれる刃にて拭い払うまで。こしゃくな、先ほどよりもさらに固めたか。穴蔵掘りで備わった組織力、見せてやれお前さんたち。おうよ、任せな。作業開始だ。元気よく行くとするかに。おい、官兵衛さんがこいつを守れってよ。しゃあねえな。それがこの男の不運であろうな。俺たちが苦戦した相手をこうもあっさりと。全部主に任せきりってつもりはもうないぜ。貧弱だなお前さんたち。穴蔵掘りに来るか。頼りにならなさそうな顔だな、お前さん。痛い痛い。全て終わりしのちに盗撮を学び直されば。又兵衛さんの憎まれ口もなきゃないで寂しいか。こんな順調にいくとは思わなかったな。ほらほら官兵衛さん、調子に乗るなら今のうちだって。おいおい、はしゃぐなよ。嬉しくなるだろう。汗もかいたし、休むとするかい。小生たちの本気だ。すでに許可はいただいている。英語に使え続ける許可を。シーロの雲よ、火を隠せ。この心に刺す明るみを一つ残らず射滅しろ。お前さんでも部下の奮闘をねぎらうことくらいできるよな。
そう願いたいよ。貴様、拙速する前に口ずさむ。この鍵とやらのありか、どこで聞いた？なーに？調整を慕ってくれている豊臣時代の可愛い部下がいるもんでね。貴様の部下だと？そんなものは存在しない。寝言は穴に吠えていろ。音を又兵衛だよ。又兵衛の奴が再会を祝して今節丁寧に教えてくれたよ。よし、どうやって外したんだろう。やったぞ。うわー、これで小生は自由じゃ。お前にはそれがお似合いだっての。なぜじゃ。こら、待て、またべ。一瞬の自由でしたね。乱世を枷をつけたまま天下を取るなんざ、小生だからできたことなんだぞ。その時代は千年の時を超えて繁栄を極めるのである。新衣装獲得。はい、というわけで今回はここまでにしたいと思います。チャンネル登録、高評価等よろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。